ちょっとちょっとリーオちゃんさっきから飲むペースが早いんじゃないだって飲まなきゃやってられないじゃないプロデューサーくんたらデレデレ鼻の下伸ばしちゃってさうんもう思い出したらまたモヤモヤしてきちゃったじゃないんまあでも あれは仕方ないわよセクシーの伝道師である私たちでさえ目を奪われたわけだしでもねシーカちゃんにも言ったけどセクシーは本来自分との戦い人と張り合うものじゃないわこのみネさんそうね確かにそうなんだけどそれに プロデューサーサが言ってたでしょビーストと私たちじゃセクシーの種類が違うってあっちは確かにすごく刺激的よでもねなんだかそれだけに思えたっていうかこのみ姉さんそれどういうこと刺激的なセクシー最強じゃない何がダメなの ダメじゃないけど…だって私たちアイドルでしょギラギラだけじゃなくてキラキラしてなくちゃギラギラだけじゃなくてキラキラ、はあ、やっぱりこのみねさんはすごいわね アミネさんでもやっぱり私刺激的なセクシーでも負けたくないのだってそうでしょ私が毎日自分を磨いてるのは綺麗になりたいセクシーになりたいからだもん…うんそうねリオちゃんはそのために毎日頑張ってるんですものね そうよ。ファンのみんながセクシーな私にドキドキしてくれたらすごく嬉しいなって。アイドルなんだし、キラキラも必要だけど。でも私、刺激的なセクシーも追い求めてみたい。そういうのは、ダメなのかしら。そうね。ダメじゃないとは思うけど。 難しいわねでもだからこそ私たちで挑戦してみなくちゃね好み姉さん大好きやっぱり私をわかってくれるのはこのみ姉さんだけねあらそんなことないわよリオちゃんそうでしょプロデューサー リューサーな何よまたそんなもうさあプロデューサーも来たことだし飲み直しましょうリオちゃんそそうね今夜はとことん飲み明かすわよそれじゃグクラスを持ってせーの